メルセデスベンツ V220D アバンギャルドロング、今ね、こちらに乗っています。 V クラスといえばメルセデスのね、まあミニバンの、まあ大型ミニバンですね。まあこちらで、まあ現行モデルはね、まあ3世代目と言っていいのかな。まあ初代があって、間にね、まあビアノという、名前に変わったモデルが挟まって、で2015年にね、また再び V クラスという名前で出てきて、というのの、がね、まあ今のモデルなんですが、それがね、まあ2019年10月に、まあマイナーチェンジを受けました。まあこれでね、まあこちらに乗ってるわけです。その時のマイナーチェンジの内容というのはね、実はそんなに大きいものではないんですよね。まず、まあバンパー周りのデザインが変わりましたというのと、あとはまあ、オプションでね、AMG パッケージ。まあ、外観をねかっこよくするものですよね。今回乗ってる車もついてるんですけども、まあ、バンパー周りとかホイールとかそういうものがね、まあ、正解になるその AMG パッケージが用意されました。あとは、走りの面でいうとエンジン等々にはとりあえず、形式やスペックには変更はありません。レーダーセーフティーパッケージの内容がね、まあ、更新されたというか新しくなったというのが一番大きいところでしょうか。ディスタンス、アシスタントディストロニックでしたっけ、名前がね、まあ、あの完全停止まで行うディストロニックがついたりというようなところですね。そして、まあ、あとはねリアの、独立したクライメートコントロール、まあ、エアコンですね、この辺にあるんですけども、まあ、それがついたと、まあ、なんかねそういったような変化ですね。まあ、そもそもね、2015年に登場した時にアップデートの幅はねとても大きかったですよね。まあ、その前のビアーノから実はねある程度コンポーネント受け継いでいるのはデザインを見ればまあ分かる通りなんですけども、まあ、走りの印象はね激変してましたよね。2015年のねその、マイナーチェンジの時にはまずエンジンが変わりました。 2.2 リッターの直列4気筒のディーゼル一本化されましたよね。それ基本的に今も変わらないです。途中でね、まあ、ガソリンモデルが出たり限定でね、まあ、ガソリンのモデル V260 というのがあったりもするんですが、基本モデルとしてはこのディーゼルを継続してます。であのメルセデスのディーゼルエンジンね、今 OM654 という4気筒だとね、最新版があるんですが、この車に関しては、変わらないまま OM651 という 2.2 リッターユニットに、7速 AT、まあ、7G トロニック、ね、の組み合わせというのは変わっていないです。まあ、このエンジンね、まあ、この例えばこの今乗ってるロングで2510キロという、ね、車重が、まあ、結構あるんですけども、まあ、見た目の通り大きい車なんですけども、まあ走らせてみるとね足りないってことはないなと思います。特にねやっぱり速度が上がってくるといい感じですね。街中なんかだと正直こう例えば本当静止状態から走り出す時なんかはね、やっぱりこう2.2リッターということでね、トルクが、まあ下級が始まるまではトルクがあんまりないので、あれ動かないぞってぐらいね、もそっとした感じがあるのはまあ否定できないんですけども、そこさえ過ぎてしまえばすごく滑らかな印象で、その後の加速も力強いと、まあ、スペック的にはね最高出力は163馬力ですから、まあ大したことはないじゃないんですけど、トルクね380ニュートンメーターあって、しかも、1400回転から発揮されるので、あのなんか高速型というかね、まあいかにもそれはヨーロッパの車、ドイツの車なんで、まあそういう感じになってますね。そしてね、まあその V クラスとして出た時に、シャシーというか走りの味がね、まあ、激変したわけですよね。それまではどうしてもなんかこう、まあ率直に言うと安不信感というか、なんだろうな、性能が悪いわけじゃないんだけど乗り心地ね、例えば上下動が結構厳しいなとか、あの NVH ね、あのノイズバイブレーションハーシュネス厳しいなとかあったんですけど、 V になってとってもねしっとり落ち着きましたよね。それは変わらないです。サスペンションもね、まあ減衰力切り替える機械式のダンパーなんですけど、減衰力切り替えるようになってて、普段はまあ柔らかめですけども、コーナーなんかではね踏ん張ってくれるような足とかになっていて、まあ、それの走りの面でもね、もう今や、うん、これだったらなんかいいかなというか、あの乗用車感覚で乗れるなと、まあ、あの正直商用車の派生みたいな感じっていうのが前はありましたけども、
それはね、なんかなくなったのかなという感じはすごくします。今乗っててもね、なんか快適ですよね。なんかメルセデス乗ってるなって感じはすごくすごくしますよね。まあ、内外装のデザインに関してはね、まあ好き嫌いというかあると思いますけど、とりあえず外装はもう本当にねメルセデスらしい、なんだ、まあ威厳というか押し出しというか、そういうものすごいきっちり出てますよね。まあでかいなっていうのも含めて威圧感はまああるよねというふうに思います。インテリアは、その2015年の時にね一新されて、もう今のメルセデス、いや正直言うと今またねメルセデスね、あのワイドスクリーンコックピット使ったりとかね、新しい方向行っちゃったんで、そう今のという感じではなくて、まあ、ちょっと1世代前の感じは出ちゃってるんですけども、まあこれだったらいいよねというものになってますよね。あの、まあ、乗用車ライクな使い勝手などなども実現されているという感じですね。でまあそういう走りとかもそうなんですけど、やっぱこの車ユーティリティとかね、まあそういうところにすごく目がいくと思います。この今乗ってる車はねエクスクルーシブパッケージかな、ついててリアシートがすごい豪華なものになってますね。まあロングスライドするんですけども、リクライニングも深く、しかも、パッと見るとふわふわのヘッドレストがついていて、アームレストなんかも豪華というような、ものがついています。全長はねもう 5.1 メーター以上あるようなね大きいサイズなんで、もうリアシートのスペースは余裕ですよね。だからまあスライドでねいろんな好きな位置に変えられるんですけども、そうやって、もう2列目の足元すごく広く使うようにすると、まあビジネスクラス感覚みたいなものはあるのかなというところですね。なんかねクッションも肉厚で、こうシートのサイズもでかくてですね、一見するとなんか狭いな、なんか車大きいのに狭いなと思うんですけど、実はシートがでかいというね、まあ、そういう感じは、まあ、なかなかさすがドイツ車というか、そういうところはありますよね。まあ、もしかすると、ね、今この時代ですから S クラスよりもこっちに乗りたいという、まあ、VIP とか芸能人の方とかね、まあ、そういうのもいるんじゃないかというような空間になっています。今やね昔のビアーノの時は正直うんと乗り心地とかね音振動とかね厳しいなと思ってましたけど、今はねいいですよね。あの全然あの2列目むしろ特等席かもというぐらい。実はね僕ら国際試乗会とか行くと、送迎って大抵空港からね試乗会場までの送迎って大抵というか、もうまあメルセデスの場合必ず V クラスなんですけど、あの後ろ向きでね2列目後ろ向きにもできるんですけど、そういう風に座ってても全然快適に過ごせます。もうね昔はちょっと正直嫌だった、あのフォルクスワーゲンのマルチバンというね、まあ、日本に入ってないですけどそっちの方がいい車だなと思ってたけど、今はね乗り心地っていう意味で言ったら V かもというような感じがありますね。そしてまあ3列目もねものすごい広いですよね。まあ、3人分ねしっかりとしたスペースが、シートのサイズも含めてあるのはそうですし、ここもねまあ取り外しをして荷室にすると、まあ、2列目使いながらね自転車立て積みできちゃうんじゃないかなという感じですよね。ロングでもこうなんだから、エクストラロングはねもうまさに本当に余裕なんですけども、もうね普通だったらこのロングでもね十分というか、これで足りないことはそうそう個人ユースではねないだろうなという感じがしますね。まあなんかこうじゃあ個人ユースで自分ではどうかなと思って乗ってると、そうやって自転車積みやすいとかっていうのはすごくいいなと思うし、まあ後ろに大事な人乗せるということはまあそんなにあるわけじゃないだろうから、まあショートバージョンでもいいかななどと思うんですけども、というのはねやっぱなおもハンドリング、まあ乗り心地とかはね十分メルセデスらしいんですけど、やっぱね鈍重というか、違うな、何と言ったらいいのかな、やっぱ大きくて自分がなんとなく前の方に座ってる感じっていうのはあるんですよね。内輪差とかそういうのちょっと気になるし、実際の内輪差が気になるんじゃなくて、やっぱ自分の座ってる位置が前なので、なんとなくね普通に使い勝手というか、そういう意味では違和感というか慣れが必要っていう感じのものはねなくはないんですよね。そういうところが、まあ気になるといえば気になるのかな。あとはまあそのディーゼルのね、先ほど触れましたけども発進の時のちょっともたつき感みたいな、よくねアルファードベルファイアと
価格帯的にもね、まあ日本のアルファードベルファイアという強敵に合わせてかなりねヨーロッパでの価格を考えると日本仕様の V クラスってリーズナブルなんですけども、まあその辺でね、まあ、比べてみてもね、まあ、正直乗用車としては今アルファードはすごいよくできてますからね。だからここはねなかなか悩みどころで、高速をバーンと行ってというんだったらこれかなと思いつつ、普段使いだと正直ねなんか駐車場に入れるとかそういうところからして扱いやすさという意味ではアルファードベルファイアはねやっぱすごいよくできてるんですよね。だからそこが、まあ、悩みどころというかどっちを本当選ぶのかと。普段使いもするよ、スーパー行くよ、ね、狭い駐車場入れるよっていうんだったらアルファードベルファイアかなという気は正直します。でも長距離行くよ、いっぱい人乗せるよ、荷物ガンガン乗せるよと、ね、それこそ自転車で、じゃあ今日岐阜県行って乗るぞみたいな使い方をする人は V なのかなみたいに思ったりしますよね。まあ、そう考えた時にちょっとまあもう一つ不満としては、このレーダーセーフティパッケージね、レーンキーパーアシストかなついてるんですけど、要はねこれレーンはみ出しそうになった時にステアリング震わせて警告するだけなんですよね。ここでねやっぱりこうレーントレースをやってくれるステアリングアシストがあると、そういう長距離の運転もかなり楽になるんじゃないかなというふうに思います。あとまあ発進を考えたら急速あったらいいのかなとかね、まあ贅沢言うとキリがないんですけども、だからちょっとねそのアルファードと比べるみたいな、絶対まあそういう人多いと思うんですけど、その時に、ね、自分の用途使い方をよく考えて、どっちもね、その車映えるところではすごい能力を発揮するんで、どっちがいい悪いじゃなくてちょっと個性が違うんでね、そこはね、じっくりと考えて選んでいただけるといいのかなという気はしますね。そして個人的にはね、ついに発表されたマルコポーロ、これは気になりますね。キャンパーですね。価格も割と手頃ですし、ね、まあ、あのベーサーに比べてのね値上げ幅は手頃ですし、今回からね、まあ、サブバッテリーがついたりサイドオーニングついたりとか充実してきました。キャンプニーズ増えてると思うんでね、これもね注目ですよね。